はい、ともちゃん48です。今回は、購入品などの紹介をしていきたいと思います。BGM は、はい、今回からこういう風に弾く感じにしましたね。なので、リクエスト気軽にしてくださると嬉しいですね。はい。はい、今回の BGM は、フライングゲット流していきます。はい、ちょっと待ってください。はい、大きかったり小さかったりしたらすいません。はい、今回は、昨日、念願のナンバショップに行ったんですよ。はい、本当にもう念願すぎて、すごく行きたくて、本当にテンション高まってて、はい、着いてすぐに、こちらのカフェに行きましたね。これは、トレイの上に敷いてある紙をもらってきたんですけど、はい、昨日はお母さんと2人で行って、私が食べたのはともちんの納豆入りハンバーグでしたっけ。はい、そちらを食べて、お母さんがゆうこちゃんのパスタみたいな食べてもどっちも美味しかったですね。で、4月4日でナンバーショップが1周年を迎えるので、こちらのクッキー、はい、プレゼントしてくださりましたね。はい、もうめっちゃ嬉しかったですね。で、コースターを紹介していきます。はい。はい、まず1枚目が、こちらのハルゴンですね。はい、私が引いたのがハルゴンで、お母さんが引いたのは、こちらのミルキーですね。はい。もう本当に2人とも可愛くてめっちゃ嬉しかったですね。はい。でこちら2枚で、ともちんに書いてくださる方いたら本当にお願いします。はい。もう本当に嬉しかったですね。よいしょ。はい。で、次ショップですね。まずこちらの袋ですね。はい。もう本当にちょっと汚いんですよ。歩き回ってて。はい。で、よいしょ。もう一枚中にこちら小さい感じにつけてくださいましたね。で、まずこちらの生写真ポスターのともちんですね。はい。もうこれも本当に欲しくて、はい。めっちゃ嬉しかったですね。はい。で、はい、こちらも本当に欲しかったんですけど、はい、こちらのデカ缶バッジですね。はい。もう本当に可愛くて、本当に大きいんですよ、こちら。ちょっと半周分くださいません。はい、もうこれも本当に一番に手にしたのがこの缶バッジでしたね。で、はい、こちらですね、チーム K のクッキーが中に入ってるやつですね。はい、こちらも買いましたね。はい、もうハート型が可愛くて、はい。で、こちらの IC カードステッカーですか。はい、もうこの友達本当に可愛いんですよ。はい、もう、ちょっと配信がやばい。はい、こちらよく見ると、猫耳カチューシャみたいなのしてるんですよ。本当に可愛くて、はい、こちらは本当に一目惚れしましたね。はい、で、私、ポストカードっていうんですか、なんかこんなサイズのやつなんですけど、そのともちんが1枚はなくて、本当にそれは泣いたんですけど、はい、もう、それを代行してくださる方いたら、本当にお願いしたいですね。はい、もうそれが本当に、ちょっと心に残ってるかなって感じですね。はい。で、ポイントが溜まったので、こちらの、チーム K のボールペンを、はい、もらいましたね。はい、こちらナンバって書いてありますね。はい。こちらももらいましたね。はい。今日はこんな感じで終わりたいと思うんですけど、はい、本当にポストカードを代行していただける方がいたら本当にお願いしたいですね。はい。じゃあ今回はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。